今回は Google コラボを使用して、欠損値の確認と処理を行うプログラムについて説明します。前回は、コラボの作業領域にアップロードした形式の同じ CSV ファイルを立て結合する方法について説明しました。今回のプログラムでも、そのプログラムを使用しデータを取り込みます。縦結合されたデータフレームは CombinedDF として格納しています。それでは、そこまで実行してみましょう。すると、このような形でデータが取り込まれていることがわかります。データフレームは7個の項目と600行のデータを含んでいることがわかります。またデータの中には NaN と表記された欠損値が存在していることも確認できます。こちらのノーツには、たくさんの欠損値が存在しています。それでは、欠損値の確認から行っていきましょう。各列に欠損値があるかを確認するには、isNull関数を使用します。また、その数の合計を求めるには sum 関数を使用します。37行のように combined_df.isnull.sum と書くと combined_df の中に含まれる欠損値の合計を項目別に取得できます。それでは、続きを実行してみましょう。すると、カスタマー ID に30個、ノーツに540個の欠損値があることがわかります。次は、欠損値を含む行を削除してみましょう。欠損値を削除したデータフレームを入れる変数として df-drop を用意します。使用する関数は lopNA を使用します。括弧の中に how 一重引用符 any 一重引用符を入れると、一つでも欠損値があれば行を削除します。また how 一重引用符 all を入れると、すべての列に欠損値の場合のみ行が削除されます。そして、51行では元の行数を表示し、52行では欠損値を含む行を削除した後の行数を表示します。それでは、実行してみましょう。結果は元の行数が600で、欠損値を含む行を削除した後の行数は59行となっています。次は、欠損値を特定の値で入れ替える処理について説明します。ここで使用するのは、fillNA 関数です。最初に df_field 変数に、元のデータフレーム combinedDF をコピーします。そして df_field のカスタマー ID の中の欠損値を-1に変換するため .fillNA -1 のように書き結果を df_field に格納します。そして、66行目で欠損値を-1で埋めた後の欠損値数を表示します。それでは、実行してみましょう。実行結果は、カスタマー ID の欠損値は0になっていることがわかります。それでは、最後に欠損値を-1で埋めた後のデータフレームの先頭50個を表示して確認してみましょう。すると、このように欠損値が-1で変換されたデータとなっていることが確認できます。